殺してやるよ。やってみようぜ。じいちゃんを殺してじいちゃんに教わらなかったか、引き時ってやつをよ。じいちゃんに謝罪しろ。そうしたら楽に殺してやる。じいちゃんに謝罪しろ。そうしたら楽に殺してやる。ご丁寧に頭狙ってくれてよ。あんがとな、バ